はい、どうも、こんにちは。今日もトライアンフバーナベル T120 に乗ってございます。暑い日が続いておりますね。3連休最終日ですね。もう暑すぎてね、ほとんど乗ってないんですが、ちょうどこれ、そうだ、納車してから2週間経過かな。ただいまの温度495キロということで、鳴らし運転は3分の1来ましたね。はい。今、まだ4000をリミットとして乗っていますけれども、分かったことは、納車の時にもお話ししましたけれども、4000以外を使う機会がほとんどないということですね。いやー、暑い、もう汗だく。で、ちょっとね、どっかに止めて、外装をね、撮っていきたいんですけどね、なかなかいいスポットがなくてですね、うろちょろしてます。はい。はい、ここはね、エコダの森公園というところですね、中野区。どっかに止めたい。で、まあ、500キロで、高速もね、ちょこっと乗ったりしてみたんですけども、結論から言うとね、6速はいらないですね、やっぱり。ほとんど5速のオーバードライブ的な感じで、ちょっと回転数が下がるぐらいかな、みたいな感じで。多分 T100 の5速でも全然やっぱり余裕でしたね。で、やっぱりね、まあ、納車の時と同じですけど、トルクがあって非常に走りやすいという状況は変わらず、で、あとあれか、最初ブレーキが効かないって言ってたと思うんですけど、その謎が解けました。結構ね、初期制動が弱いんですよね。なんでもう癖で指1本とか2本とかこうかけに行ってたんですけど、もっとね、ぐいっと引っ張んないと効いてこないんですよ、ブレーキが。なので、こんな4本指でガリッとやったら、忍者とかでやった日にはつんのめると思うんですけど、これは結構プログレッシブというか、奥の方に向かって徐々に効いていくって感じなので、結構4本指でがっつりと握っていく必要があるということが分かりましたね。はい。まあ、ストッピングパワーとしては、十分かな。とりあえず道がよくわからない。ここどこだ？中野区のどっかにいると思うんですけどね。あとはね、排熱か。排熱はね、やっぱそれなりにありますね。当たり前ですけど。で、排熱はそれなりにあって、納車の時ね、短い靴下履いてたんですよね。まあ、下はジーパン履いてたんですけど、それで、暑い暑いと思ってたんですけど、もう慣れましたね。とりあえず靴下はちゃんとした長い靴下を履いて、まあ、ズボンはそうですね、暑いですけど、なるべく通気性が悪いものを履いた方がいいですね。夏だからといって涼しいズボンを履くんじゃなくて。ほんと下手したらね、このまま行くと低温やけどするかなと思ったんですけど、まあ、ちょっとそういうね、靴下とズボンで対策したらだいぶ快適になりました。もちろんね、暑いんですけど、膝から下かな。暑い感じはあるものの、まあ、ほのかにあったかいって感じで、だいぶ慣れました。冬は良さそうですね。ちょっとね、いろいろ撮影しようと思って、まあ、ちょっと後でご紹介しますけど、サイドバッグも買ったんですよ。荷物入れられるように。で、ちょっといろいろ撮影しようかなと、インスタ360とか持ってきたんですけど、いろいろ機材に不備がありましてですね。結局は今、顎マウントしてる、DJI Osmo Action 4で軽くやっていこうかなって感じです。ちょうど今、500キロ到達しました。これで5000まで回していいのかな次は。で、ブレーキ、排熱問題、あとは高速走破性ね。高速はね、やっぱりネイキッドって感じですね。忍者650の方が圧倒的に楽でした。やっぱり風よけがあるのとないのとではね、だいぶ違うんだなっていうのが身に染みて分かりました。なんで、まあ、おそらくそうね、90キロ、100キロ行くとちょっと辛いかなって感じぐらいですかね。90キロぐらいだと、まあ、そんなに。まあ、その日のね、風の状況にもよるでしょうし、高速によってもね、風の吹き抜け方が違いますからね。なんか3系はやっぱ強い気がするんだよな。まあ、なので多分落ち着いて、長距離行くんだったらまあやっぱり90から100ぐらいでのんびりって感じですかね。クルーズコントロールも全然問題なく作動しましたし、一応確認は取れました。で、あとはね、まあ、それでもね、やっぱり風よけがあった方がいいような気がしているので、まあ、あんまりね、効果なさそうなんですけど、ダートのフライスクリーン、マーリン3っていうのを買って、もう川崎で痛感してですね、
日本にはいるはずなんですけど、この3連休で届くかなと思ったら届きませんでした。のでちょっとね、また届いたら取り付けしてみて、風貌効果いかがなものかと確認してみたいと思います。本当はね、なんかマッドシュタットってやつかな。アメリカのメーカーだと思うんですけど、風貌があって、それだとなんか結構ワンタッチで脱着できるみたいなことが書いてあって、ね、必要な時にだけ付けられたらいいかなと思って、それを買おうとしたらですね、インターナショナルシッピングをしてないということで断念しました。で、3連休もね、結局暑すぎてどこにも行きませんでしたけれども、初日だけね、ちょっと実は八王子のデグナーさんに行ってきたんですよね。で、何をしに行ったかというとですね、ちょっと後でまたお見せしますけれども、サイドバッグ、サイドサドルの SB94 だったっけな。っていうのがなんかボンニビル専用設計であって、非常になんだろうな、サクッとつけられるっていうか、少しずつ旅バイクに仕上がってきてる感じですね。まあ、容量ね、そんなに大きくないんで、何泊もできるような感じではないですけど、まあ少なくとも毎回コンビニで買い物するたんびにですね、この中にワインボトルとか忍び込ませて帰るしかなかったんですけど、まあこれで堂々とね、コンビニの買い物がはかどるということでございます。いいですね。やっぱり音がたまらないですね、これね。森の中は涼しいわ。ということで、ちょっと外観撮っていきたいと思います。2025年式かな、トライアンフ・ボンネビル T120 ブラック。かっこいい。まあ、ご覧の通りですね。各部、ブラックアウトされてる感じで。で、なぜか至るとこにトライアンフマークであったり、トライアンフのロゴが入っているということですね。問題の黒、グロスブラック、指紋が目立ちます。納車の時はですね、基本的なオプションとしては何をつけたのかな。リアのグラブバーか。取り回し用にあった方がいいかなと思ってグラブバーをつけました。あとは、ラジエーターコアカバーか。ちょっとね、11万円以上買う必要があったので、ちょっと金額合わせのためにコアカバーを入れましたと。で、あとはそうですね。ヒーターグリップ。ちょっと冬は辛かったので、今回はヒーターグリップをつけることにしました。車外のオプションとしてディーラーでつけてもらったのこれか。木島のヘルメットロック。最初左側につけてもらったんですけど、ちょっとバッグをその後つけたんで、昨日右に移設しました。あとこれか。USB-C と ETC か。まあ、そんな目立たない感じでまとまってるかなと。で、納車後つけたものとしては、ちょっとごめんなさい。横からは取れないんですけど、この、デグナーの SB94 という、ボンネビル専用のサイドバッグ。で、それを支えるのが木島の、バッグステイっていうんですかね。で、あとはちょっとまああまり使うことないんですけど、迷子になると困るので、クワッドロックの携帯ホルダーをつけましたね。まあそんなボンネビルですわ。かっこいい。このエキゾーストエンジンブロックから直接出てる、このデザインが秀逸ですよね。これ実はこう、下側でね、触媒と繋がってて、デザイン的にはこうなんでしょうね、もうストレートに出てる感じなんですけど、実はちゃんと、キャタライザーついているという状況です。はい。というわけで、サイドバッグと、携帯ホルダーもついたので、ちょっとずつこう旅仕様になってきたかなという感じで、また今度、休みの日にもうちょっと涼しくなったら遠出したいなということで、ボンネビルの外装紹介ということとさせていただきます。はい、ありがとうございました。
エンジン、始動シークエンス、クラッチ入れて、いいですね。どこちょっとね、もう一個マイクエグゾースト用に持ってこようかなと思ったら忘れちゃったんで、また次回お楽しみにということで、はい、そんなわけで皆さん、ご安全に、そして熱中症には十分お気をつけてください。私も気をつけます。そんなわけでまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。